こんにちは、みずきです。今日もご視聴いただきありがとうございます。今日はズボラ簡単ミルフィーユ鍋と、ダイエットを兼ねて、あとはイソフラボンが取りたいので、豆腐のあんかけを作りたいと思います。まずは、白菜を丸ごと買ってきて、結構うちすぐ食べちゃうので丸ごと買ってきます。今はちょっと白菜高いですけどね、半分切って、その次4分の1ですね。また半分切って4分の1、4分の1の2つを大きい鍋で作って、だいたい4人ぐらいで食べる感じですかね。ということで、今準備している間に軽く自己紹介をしてみたいと思います。私はですね、9年前に離婚しまして、それからシングルマザーとしてずっと、ふわっちという配信サイトで、料理配信をしながら、あとはレジン配信をしながら収入を得て、自分一人で、子供2人を、育てています。上の子はね、もうね、21歳、今度22歳にもうすぐなりますが、今は、私と別に住んで独立しております。次男が今小学生で、反抗期真っただ中です。反抗期真っただ中です。めっちゃ困っていて悩んでいます。一緒になってね、ちょっとね、悩んでね、泣いてしまったりも最近してますけども、そんな次男が大好きな白菜のミルフィーユなんですね。これをめちゃめちゃ時短でガス代も節約して作っていこうと思います。まず今探してるのがお鍋です。うちお鍋は1人用のちっちゃいのから中ぐらいの特大のがありまして、これは、一番大きいやつかな。これを出して使います。今ポイポイ投げてるのはコンソメですね。コンソメを2個、ちょっと味濃いめだったら2個半でもいいかな。まず軽く火をかけて、鍋温めておきます。お水は3分の1か2分の1弱を入れてみてください。で、白菜はね、意外に虫がすごく入ってたりゴミが入ってるので、よく洗ってください。今バラ肉を挟んでいますが、このバラ肉結構お安く国産で手に入るので節約になっております。白菜なんですけど、よーく煮込むと半透明になってトロトロになるの皆さんご存知だと思うんですけども、そうすると1枚ずつにお肉を挟んでいくとお肉の量が多すぎて、結構こんなにお肉いらなかったかなみたいな、もうちょっと白菜をいっぱい食べたかったかなみたいな感じにいつもなるので、白菜は2、3枚めくってから1枚、2、3枚めくってから1枚入れてます。そうすると白菜がくしゃっとしなっとなってお肉を挟むので、私的にはこの比率が黄金比率かなって思っております。実はね、これね、私が思いついた料理ではなく、私の父が料理結構好きで、ある時作ってくれたんですね。そしたらうちの子供たちが大喜びで、また作ってっていうので、私も作れるようになりたいなと思って作っています。この豚バラ肉は下味はつけていません。特に気になる方はね、軽くね、塩コショウしてもいいかもしれないですけど、お鍋の中にコンソメ入ってるから十分かなと思います。あとね、たまに豚バラの中にベーコン1枚2枚混ぜてみると、そのベーコンのお出汁がめちゃめちゃ出て美味しいですね。鍋のおつゆが。で、これなんですけど、和風でもコンソメでも何でもできるので、お好きなもので作ってみてください。私はコンソメが好きですが、人によっては、めんつゆとかで作っても美味しいかと思います。コンソメと胡椒をちょっと多めに散らして、
時には出来上がりの時にとろけるチーズとか乗せて食べるのが子供たちは好きです。はい、これなんですけど、今挟んでるんですが、4分の1に切って挟んだものをハサミじゃないや、これなんだっけ、包丁でザクザクザクって大きく切ります。切ったら1束ごとに少しずつ詰めていきます。少しずつ。私ね、最初は丸ごと入れて煮るのかなと思ってたんですけど、丸ごと入れて煮ると今度切れないんですね。なので2回目に作るときは切って入れてみようってなったんです。そうすると鍋の中にこうパズルのようにブロックで持ってギシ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 ぎゅうぎゅうに詰め込んでいくときれいにできます。この白菜もこうザクザク切ったらバラバラになるかと思ったら、意外にそんなにバラバラにならないので、そっとこうやって持ち上げて縦にこうギュッと入れます。で、どんどん隙間をね、端っこから埋めていく形で倒れないように気をつけて、下にはね、もうちょっとお湯になっているコンソメのお出汁が入ってます。白菜が煮ていくとどんどんお水が出てくるんですね。だからそのお水が出てくる量を計算しながら、お水やお湯をだんだん足していってください。これはね、本当に手抜きでいいです。めっちゃ手抜きで。手抜きなんだけど美味しいし、でも白菜は本当に半透明になってしんなりするまでよく火を入れてください。その方が美味しいので、ちょっと火通ったなっていう片目ぐらいだとちょっと美味しくないんですね。それよりもちょっととろっとした感じに煮すぎたなぐらいまで煮るとすごく芯の部分まで美味しいです。これね、一生懸命詰めてます。余った白菜もこう端っこの方にね詰めて隙間を与えないように。これがちょうど白菜の半玉ぐらいですね。これなんですけど、欲張って人参入れたりほうれん草入れたり、なんかいろいろ他の材料入れてみようって思っちゃうかもしれないんですけど、シンプルに白菜とバラ肉だけでいいと思います。とっても美味しいです。他に何にも入れなくても美味しいです。ではそろそろできたので、お鍋ごとガス台のところにと思ったら入りきらないので、本当の端っこの芯の方を切って入れてあります。ギューギューって入れてください。もう本当にギューギュー入れてください。これでもね、すぐ食べ終わっちゃうんですね。足りないぐらい。でも次の日に余ったらおうどんとか足したり、私はマロニーちゃんを足してちょっと煮込んで食べると美味しいので、余っても2度美味しい感じです。これで、最初は焦げつくので中火で、中火よりちょっと強いぐらいかな、沸騰するまで蓋をして待って、もうこれは様子見ですね。半透明になったら出来上がりになります。で、半透明になって開けて、もっと柔らかくしたいなと思ったらまた閉めて、でその時にお湯足りない水足りないを調整してみてください。鷹の爪入れたりキムチの素入れたり、キムチ入れてちょっと辛くしてもいいと思います。これだけこの2品で作るからかなり節約になります。そしてこちらなんですけど、なめこ、なめたけと、オクラが大好きなんですね。私オクラ安いのでオクラを切って、あと何かな、ネギかなんかを入れて、めんつゆとみりん、醤油じゃない、みりんとなんだっけな、お酒とか、あとちょっとごま油垂らしたりお好みにして片栗粉で溶きます。それをテーブルの上、お皿の上に食感のある木綿豆腐をち
ゃうと、あんが冷めるとこう水みたいになってしまうので、食べる直前にかけてください。生姜もすって入れると美味しいです。ということでね、30分で一応3品作りましたね。紹介では2品って書いてあるんですけど、魚もついでに焼いてみました。ミルフィーユ鍋、30分でできると思います。30分も煮込んだら十分かな。ではまた見てください。